どうもこんばんは。札幌在住で、札幌の方が長くなってしまったんですが、出身は青森です。なのでよろしくお願いします。ちょっと札幌から来たって言えばちょっとね、あのコロナのあれでちょっと印象悪いんだけども、多分大丈夫だと思うんでね、あのもし出たらごめんなさいって感じ。それでは、私札幌であのジプシージっていうバンドをやってるんですが、ブルースフェイスにも何回か出たことあるんですけど、それで、藤井さんの曲ちょっと1曲もらった曲があるので聴、いてください。では私イシャコダというバンドでデビューして今年で41年目になりました。1981年に作った自主制作シングル廃盤の曲。生まれてほしい。生まれてほしい。81年君が生まれた年に作った曲ですね。では、メキシテヌシという曲になります。